昔、天の神様に星が一人ありました。名前をおりひめと言いました。おりひめはその名のように大変上手に水を浴びました。空の雲を模様にした。それはそれは美しい布です。これこそ天の衣じゃ。神様は大層喜ばれました。トントンカラントンカラン、実を折る旗の音が今日も聞こえます。天の川の西側ではそれを聞いている若者がいました。働き者の牛飼いでした。天の川の東と西から走ってきて、
ありがとう。